挨拶のストインパラダイス、どうも黒です。というわけで本日も始まりました、面白い作品をより面白くするための考察チャンネルのお時間でございます。本日は月曜日ということで、買いましたジャンプ、ついに呪術廻戦あと4話になりました。今回を除いたらあと3話、終わりたくねえよ。ということで本日は呪術廻戦最新268話までの内容を含みます。単行本派の方、魅力の方はネタバレご注意ください。まずはざっくり前回までの振り返り。以前乙骨くんが宿儺の術式8、これを使えていたのはリカが宿儺の最後の指を食っていたと思っていたけれども、実はそれはブラフだった。実際は虎杖くんの薬指、これを使っていて、宿儺の指最後の1本はしっかりと光線サイドが持っていた。そこに目覚めたばかりの釘崎野薔薇が友成をぶち込み、領域が展開できないスクラは虎杖の領域展開、そこに付与されている必中術式魂を分断する回、これを食らいまして再び大ダメージ。お互いに満身創痍な戦いなんですけれども、ベンチ入りしたと思っていた警定剣がここに来て出たことにより、スクラの隙を作り、スクラ決着をつけよう巡る呪いに、ということでもうほぼ呪術廻戦のタイトル回収のようなもの。スクラに黒線をぶち込み、表紙と同じような構図、長き戦いに終止符を、このような流れで終わっていました。そこからの続き、まずは伏黒と宿儺の魂のやり取り、これは少し前に書かれていた虎杖と伏黒の魂のやり取り、そして以前の聖徳領域の中での宿儺と虎杖のやり取り、ここと同じようなものですよね。自分の中に2つの魂、伏黒の中に宿儺、虎杖の中に宿儺、このような状態だったり、虎杖が相手の魂に触れた時、このようなやり取りが行われていた。どの面下げて生きていくつもりだと前回白目向いてた方が申しております。はい、伏黒をもう再浮上させないような言葉を浴びせると、そんな言葉たちを聞いて伏黒くんは、安心したよ、あんたでも死ぬのは怖いんだなと。ここで言われている最後の指一本残ってるだろ、宿儺の指、ここは前回釘崎が共鳴りをした最後の指かと思われます。呪物になり方が決まっているなら、ここで虎杖に雑に剥がされたらあんたは死ぬ、そして狂心はあんたにとっていいことばかりじゃない。ということで狂心についておさらい。気配が大きすぎるもの、息を潜めているもの、すでに呪霊に取り込まれているもの、これは狂心だ。取り込まれていた呪霊の中で力を抑えていた宿儺の指が、6月の虎杖の受肉をきっかけに呪力を解放したんだと安八橋で書かれていました。つまり狂心とは指同士が反応して伝播しちゃうみたいな。ただ逆もまたしかり、19本分の指が消えた場合、残り1本もその影響が伝播し、もう魂を繋いでいけなくなると。そして伏黒くんはもう一度誰かのために生きてみようと思う、今までの虎杖くんのコンタクトでもういいんだっていうことを言ってましたけれども、虎杖釘崎一年図によって再び前を向くことができた。前回黒線を食らった宿儺さんということで、カッシャーと虎杖くんの領域が粉々になっていますが、これを見ても虎杖くんの領域展開は相手を閉じ込めるタイプの領域展開でしたね。なのでダゴンと同じく広そうな空間には見えるんだけれども、どこかにヘリがある、そんな領域。さらに宿儺と伏黒くんを分断することができ、宿儺の髪色から伏黒くんの黒髪に徐々に戻っていく様子だったり、今の怪力スタイル、これも元に戻っていると。これはおかしなことではなく、以前からも幼魚と酒鉢で真人が言っていた設定、肉体の形は魂の形に引っ張られるということで、今までは宿儺の魂の形に体が引っ張られて、宿儺の体、二本腕にお腹に口、あんな形になっていたけれども、伏黒くんの中から宿儺が分断されたことにより、伏黒の魂の形に引っ張られ、肉体が元の状態に戻った、こんな流れかなと思います。ただその後の見開きだよね、外れた伏黒を、まあ、再び宿儺が食らおうとしてる感じでしょうか。だけれども食らうことができずに原型が保てなくて崩れてビチャッとなってしまった感じかなと。はい、ここ昨日の初見読みライブでもお伝えしましたが、ここハガレンのフラスコの中の小人、これが思い浮かびました。他に右っぽいとも言われてましたね。そして虎杖くんに見下ろされる宿儺、これは宿儺にとってめちゃくちゃ屈辱ですよね。聖徳領域のやり取りでね、宿儺さんは虎杖に対して許可なく見上げるな不愉快だ小僧と、それに対して虎杖くんはなら降りてこい、見下してやっからよと言っていたんですが、この言葉が巡り巡って今描かれたこの対比構図が素晴らしい。虎杖はどうする宿儺と、以前のね北上氏のやり取りでも、俺はお前を殺せる、伏黒を解放しろ、もう一度俺の中に戻るなら殺さないでやると、めちゃくちゃ勝ち宣言虎杖くんしていたんです
ですけれども、ただその後釘崎の友成のおかげで今回ね術式当てることができたわけで、これ釘崎の友成がなかったらどうなってたんでしょうね。あんだけ自信満々だった理由は一体何なのか。そしてスクナ、俺はお前だということで、このセリフあれと思った方も多いと思います。こちらは渋谷事変で虎杖が真人に言われた言葉、俺はお前だ。最初にこの言葉を言われた虎杖くんはその言葉を否定したかった。ただ最後には虎杖がその言葉を認めるという流れ、それもあったので呪いに人間が言われたことを今度は人間が呪いに言う巡る言葉となっている。虎杖くん知らず知らずに呪いを背負って生まれて、どんな化け物になるかは運次第だった。俺にはじいちゃんがいた。自分がこうなったのは運が良かっただけで、何か違っていたら自分もスクナみたいになっていたかもしれない。さらにこの運という言葉、この虎杖とスクナの戦いにも出てきてましたが、この後はかり裏目パートでも運、これが出てくるということで、ほんとこの戦いはどちらが勝っても負けてもおかしくなかった紙一重の戦い。これまでのキャラクターの行い、それらが歯車のように噛み合って勝つことができた戦いということで、もうこれ虎杖くんの地蔵菩薩慈悲と救済ですよね。虎杖くんの領域展開の因は地蔵菩薩因、そしてスクナは閻魔天因ということで、地蔵菩薩と閻魔は同一人物、一心同体とも言われている。スクナと虎杖の関係にも当てはまりますし、何かが違っていたら地蔵菩薩と閻魔のように変わっていたかもしれない。最後まで諦めなかったんですが、まあここスクナも一貫してますよね。舐めるなよ、俺は呪いだぞということで、呪いとしての矜持を貫いた。そしてついにお前はつまらんな小僧とスクナに一回も名前を呼んでもらえなかった虎杖悠仁が最後に名前を呼ばれると、スクナに主人公が認めてもらえた瞬間でもある。最後まで虎杖とスクナは相入れることができなかったわけですよね。これは前回の動画でもお伝えしましたが、芥見先生はナルトやブリーチの第1話を参考にしてるってことが言われてまして、ナルトから意識した部分はナルトとクラマの関係性、ゼロ巻で言うと乙骨とリカ、呪術廻戦で言うとスクナと虎杖の関係性みたいな感じ。ナルトクラマのように乙骨とリカは和解になったけれども、逆に虎杖とスクナは和解ではなく相入れないものとして描いたってことが言われてました。最後までその部分描かれてますよね。そしてあれここでですかと計り恨め、ここ今までの考え方では神の風雅が炸裂する前に私たちの勝ちだ、そして爆発の発光エフェクトみたいなものが計りの顔にも描かれていたので、てっきりこの二人の戦いも神の風雅の領域内であり、巻き込まれそうになったので東道の武器によって計りも脱出していた、このように考えていたんですが、今回引き続き戦っているのを見ると、あの神の風雅は領域範囲外だったんですね。ここ昨日も話題になっていました、裏目が晒しを巻いているところ。裏目は単行本で以前に修正された箇所に伏黒めぐみ、下等すぐる、氷見しおり以外のプレイヤーの死亡によって死滅会議を終了する、このルールが追加された時に裏目が受肉する前の元々の肉体だった人の名前、それが明かされました。氷見しおりということで元々の体は女性だったと。そんな中今回晒しを巻いているということで、邪魔だったのかわかりませんが、ちゃんとしたジェンダーは不明で、ここ主を失ってしまった裏目、これ気持ちいいぐらい主のためだけに生きてましたよね。主がいなくなった途端も意味がないということで自ら首を折り死を選ぶで、先ほども触れましたが運が良かっただけ、ここ痺れましたよね。はかりが俺にとっては最大級の褒め言葉だと欲を言ってしまうと、もう少しこの二人の戦いもしっかりと見たかったですよね。そしてことあるごとにベッドから目覚める伏黒くん、スクナのこのねついていた目の部分、そこの傷跡もしっかり余韻が残ってますよね。そしてらしくもなく手紙を残していた五条、この手紙の内容、釘崎が母親について、そしてめぐみが父親についてということで、まあ両親について書かれている流れなので、これ虎杖くん俺は直接話したからっていう風に言ってますけれども、おそらく虎杖くんもある程度の生い立ち、これは五条の口から知らされたのかもしれませんね。五条がどこまで知っていたかは分かりませんが、虎杖くんのお母さんは虎杖香織を乗っ取った賢者であり、父親は宿儺に腹の中で食われた双子の片割れの生まれ変わり、それが仁だったということで、かなり複雑な主人公なんですけれども、今までそれを虎杖くんが知る機会はなかった、これがねある程度知らされたのかもしれません。で、野原と母親の関係は、まあんまりうまくいってなさそうですよね。まあ、そもそも数霊呪法はおばあちゃんから教えてもらったってことが過去の資料でも書かれております。そして伏黒の父親当時についてですよね。これ以前芥見先生が万堂小林の赤に出演した時に、五条がめぐみの父親を殺したこと、このことは五条の口からめぐみに伝えるべきっていうことを当時言ってましたけれども、皆さんご存知の通り忘れもしません
236話で五条悟は死んでしまって、それが叶うことはありませんでした。しかし空港での回想でも翔子に伝えたからいっかみたいなことを言ってました。そのことですよね。どんな風に恵みに五条は伝えるのかなと思ってましたが、五条らしいと言いますか、ほんと重苦しくなく、荷物受け取っといたからねぐらいなテンションで、残念ながら恵みの父親はもういないよ、僕が殺したから免護という内容であり、これによって恵みは救われたと言いますか、もうこんなん言われちゃったらもうバカバカしくなりますよね。しかもこれ五条は軽い感じで書いてますけれども、五条が殺すってことは相当父親にも何かがあったんだろう、これはわかるし、そんなことがあったにもかかわらず五条と恵みの関係ですよね、まあ、指定関係と言いますか、あんなに近い距離で関わっていた。逆に五条がこんな軽い感じだからこそ、恵みキャラ的にもいろんなこと考えちゃってたかもしれませんが、なんでこんな小さいこと悩んでたんだろうみたいな吹っ切れた感のあるめちゃくちゃいい笑顔。そして最後、乙骨先輩を助けないとということで、牧だったり草壁も無事生きていました。乙骨くんといえば以下のコピー術式、これを使って賢者の術式をコピー、それを使って五条に移り、それで宿儺と戦っていたけれども、領域展開後術式が焼き切れて賢者の術式の運用が止まる、電池切れのような形になり、その場でぶっ倒れてしまった。その後乙骨はどうなっていたかわからなかった。そこが次週描かれそうですね。ただ乙骨くん、普通の人と違うところっていうのが、やはりリカちゃんがいること。リカちゃんと接続した5分間、リカの完全権限、術式の使用、リカからの呪力供給、これができるということで、乙骨にはリカちゃんという別枠があること、さらにまだ未回収の部分、藤原と菅原の血筋問題、以前五条と乙骨のやり取りで生まれは僕より恵まれてるかもしれない、このようなことが言われてました。そこがまだはっきりと分かっていないので、そういった血筋だったりリカちゃんの存在によって乙骨くんは五条の肉体ではなく元の体に戻れるんじゃないかなと思ってます。一年図が全員揃ってる中で五条の姿けれども中身は乙骨くんっていうのはとても気持ち悪い絵面になってしまうので、やっぱり乙骨くんは五条の見た目ではなく自分の方に戻ってほしい。ただ最後にマキに、言うたてめえこの野郎ということで、まあ、無茶な作戦をした乙骨に対して、まあ、マキさん切れてる感じなので、え、助けるってそういうこと、とちょっとした誤解が生まれております。さらに煽りも、大丈夫か乙骨、最終巻まであと3話ということで、煽りに心配されてる呪術回戦でございました。乙骨は戻ってくるのはほぼ確だと思いますが、呪術回戦がどのような形で物語が畳まれるのか、芥見先生が描きたい最後、めちゃくちゃ注目しております。またこちらに関しては個別で動画も撮っていきます。ぜひ皆様の意見や感想、考察も下のコメント欄で教えてください。伏黒の笑顔が見れただけで救われたと思った方は高評価、コメント、そして僕の動画投稿のモチベーションが上がるチャンネル登録、ぜひぜひよろしくお願いいたします。考察最高では。